今両チームの選手がピッチに入場してきます。セレッソ大阪は2年連続このルヴァンカップ決勝の舞台までたどり着いて、そこで悔しい思いをしています。ディエゴからペロッチ、もういた、ペロッチ左足を思い切って振っていきました。カプシャーマンにつながった、いいタッチ、前に運ぶ、スピードがある、小泉の内側取った、カプシャーマン右を使う、チャンスになってシュートだー、松田完璧なカウンターでした。いや、見応えのあるカウンターでしたね。阿部シュート、パスにしてディエゴ、ディエゴ、ディエゴ、オリベイラ得意の振り向きざまでしたが、巻いてくる、ヤンビン、こぼれた、渡辺龍馬、クロッチヒル、渡辺龍馬引きつけ、スルーパス、俵積みだ、入れ替わゴールキックです。いいとこつながった、奥田右へ、ヨルディ・クルークスにつながった、エリア入ってくる、クルークスカットイン、左足、野沢大志よく止めた、一つクルークスのボールが触る回数増えてきましたね。クルークス立って勝負、徳本とのマッチアップ、クルークス入れ替わる、クルークスだ、こぼれ、キックです。いや、強かったですね。ワンタッチ、鈴木とワンツー、坂田が来る、坂田スピード上げる、左足のクロス、バテガー、大谷大志ビッグセーブ、試合終了、引き分け。